西名正樹で、西名正樹と申します。私現在38歳でございましてですね、これまでの人生で、まあ紆余曲折ありました。その時の、ことをですね、折れ線グラフなるものにしてみましてですね、その時々に、何があったのかをそのフリップを見ながら、解説していきたいなと思います。縦が幸福度、横が年齢となっておりますね。0歳スタートから幸福度マックスでございます。マックスで12歳ぐらいまで来ます。小学校を卒業して中学生になるぐらい、その時に僕は、芸能界に入らせていただいて、多分人生で一番モテたしお金もあったのが多分12歳13歳14歳ぐらいだと思います。その当時の俺っていうのはマックスっていうことに気づいてないんですよ。それが普通だから。だけど今38歳の俺が思い起こしたら、家もクソでかい、お金もある、何一つ困ることもない生活、贅沢三昧をさせてもらってた生活、幸福度マックスなんじゃなかろうかということで、0歳から12歳ぐらいまではマックスと。そして、一気にドーンと落ちます。ドーンと落ちて、ここ15歳でございます。15歳でいきなりなんでどん底に落ちたかと言いますと、ここで僕の両親の離婚というものが入ります。まあ離婚するやろうなとは思ってたから、おかんから相談もされてたし、遅かれ早かれするやろうなと思ってたけど、こっちの意見だけ聞く、こっちの意見だけ聞くっていうことになるじゃない、子供って。俺の場合はおかんの意見しか聞いてなかったから、両方の親子の会話ができてればもっとうまく、いろんなことができてたんじゃないかなとは今思いますけど。もうこの時には僕は仕事もさせていただいてたので、東京という場所にも引っ越していたんですけども、それまでは両親が持っていたマンション、 3LDK かなんかのマンションに僕は住んでいて、松方さんが東京に来た時はそこに泊まって仕事をする。15歳で離婚した瞬間、その家も出なきゃいけなくなり、そうですね、1K のマンションに住み出すと。人生で初めてあんな狭い部屋に住んだのがここぐらいですかね。ベッドもね、置けないんですよ。備え付けのベッドで壁に埋まってるんですよ。寝る時にそのベッドを引っ張り出すみたいなマンションでしたね。そこに、15歳から18ぐらいまで住んでたのかな。15歳の時はまあもう事務所にも所属させてもらってて、その時は給料制やったんで、要はまあ25万ぐらいの手取りで、家賃が8万円とかの 1K に住んでいて、普通の人から言わせたら多分どん底ではないし、25万も15歳でもらってたら上等やってなるけど、それまでが要は家賃もかからず、移動もほぼほぼタクシーやし、ほぼほぼ運転手さんやしっていう生活から、いきなりじゃあ25万で全て生活してくださいねみたいな。つまり25万から家賃を引いたり携帯代を引いたりしたら10万円とか15万円ぐらいで生活をしてくださいねみたいな。普通なんだけど、その当時の俺から言わしたらめちゃめちゃ大変やったっていう。うちでの小槌があったのがいきなりなくなったみたいな感じやから、それがだから15歳。どん底から徐々に上がってき、19歳でですね、一度芸能界を辞めます。僕はその時違う事務所にいて、そこの事務所に父親である松方さんが所属するってなって、で俺は松方さんと同じ事務所は無理だっていうことで物理的に辞めるしかなかった。だからその時は別に俺松方さんのこと嫌いやったから、だから松方さんと同じ事務所にいるイコール、まあ顔を合わす機会もあるだろうし、
なんかいろんなものが多分俺自身の中でプライドであったりとかいろんなものが邪魔をして事務所を離れることになった、まあ、自分の意思では辞めてるんですけど、まあ、物理的に辞めるしかなくなった。それでまあ1年間ぐらいどうしよっかな、何しよっかな、人生どうしよっかなみたいな感じでいて、19から20歳まで1年間ぐらい今でいうニートみたいな生活をしていて、朝起きてゲームして、朝じゃないな、夕方ぐらいに起きてゲームして朝方までゲームしてみたいな生活を1年ぐらいしてたから、その時は実家に住ましてもらってたから家賃もかからへんしお金もいらんしみたいな、自分で払うのって携帯代ぐらいみたいな、うん、が19、20歳ぐらいかな。20歳からですね、また芸能活動を開始させていただいて、でですね、24、25ぐらいでこう僕の代表作であるウルトラマンなんていうものもやらせていただいてたのがこの上り坂のところですね。25歳が元嫁との出会いだったり恋愛のスタートだった気がします。その時はまあまあだからそこそこ幸福度高いんですが、でなんで28でいきなりドーンと落ちているかと言いますと、結婚をした年が多分28なんですね。ね、なんで結婚したら不幸なんだと、離婚というとてつもない不幸が訪れる結婚になるので、その時の俺やったらここになると思うんですよ、幸福度マックス、結婚したばっかりの時だけど、今思うともう離婚をしているわけで、幸せと不幸が同時に訪れた28歳。そっから今に至ると。30歳からこの38歳までの間にはですね、父親である松方さんが亡くなったりとかいろいろありますが、まあ僕自身の幸福度というものはそんなに変わることもないので、まったいだというか、ありがたいことに多分僕の人生って38年間で普通の人よりも濃い人生を生きているから、経験をしていることに対しての幸福度マックスってことはもうないと思うんですよ。ないと思うわ。俺自分の人生で幸福度マックスまで行くことって多分ないと思う。まあ、唯一考えられるとしたら自分の子供ができるぐらいかな。それだけはまだ経験がないから。ということで、本日西田まさきの人生自己分析でございました。ご視聴ありがとうございました。またお会いしましょう。バイバイ。五十嵐俊二で、五十嵐俊二と申します。ベルースで出会い、はい。あの時は君も細かったですけどね。そうですね。今年だからそのメビウスがオンエアから15周年やろ。で、君がさ、芸能界を引退してるから、メビウス15周年の何かっていうのが多分つぶらや的な企画ができないわけ。だから、まあ、じゃあなんか15周年企画的なものをなんかこう立ち上げたいねと思って、そのメビウス会っていうグループライン作ったり。何も稼働させないと思って、どう稼働させようかなって今思ってる最中。体調ですよ一応ね。そうですよ。